ません。ゴミは各自でお持ち帰りいただきますようお願いします。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。繰り返しご来園中のお客様にお願い申し上げます。京都市動物園ではゴミ箱を設置しておりません。ゴミは各自でお持ち帰りいただきますようお願いします。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。